はい、このジョイント部のところにもですね、ちょっと、先ほどの、やつとはちょっと違う一つサイズの大きいものですね、これをかけておきましょう。はい、あとはね、タンクの下に、収めてしまってタイラップで、固定してしまおうと思います。まあね、あまりたるんでるの良くないんでね、たるんでるのはちょっと中にきっちり、押し込んでおきたいと思いますね。これは上から出した方が良さそうですね。はい、うん、どうだろう、上ですよね。よいしょ、これ全部上に入るといいんですけど、あ、入りそうですね。はい、はい、あ、いい感じで入りましたね。はい、あとは綺麗に、押し込んでもらって、まあ、固定できるところはですね、タイラップで、固定をしていきます。このタイラップって本当僕よく使いますね。何本買っても足りないですね、これ。ホームセンターとかで100本単位で売ってるんですけど、100本単位だと僕すぐなくなっちゃいますね。1000本単位とかで買ってもいいぐらいですね。はい、こんな感じで、まあ大体収まりついたかなと思いますね。はい、そしたらですね、カバー、タンクカバーをもうしちゃおうと思います。これは、何回もいつも、言ってますけど、引っ掛けるようにちょっと慣れがいります。慣れですね、これはもう慣れしかないと思います。まあ、慣れると、一発で引っ掛かります。はい、はい、かかりましたね。もう僕記憶がなくなるくらい外してますんでね、ここは。そしたらもうここを閉じちゃいます。はい、大体、できましたね。はい、配線もこういい感じでまとまって、来てると思います。はい、まあ、右、あ、ちょっとここもう一本やっとこうかな。はい、このつなぎ目のところをもう一本だけ、タイラップをかけておきたいと思います。まあ冬はね、人間もこう洋服を、結構着込んでね、こうもっさもさになりますけどね、こうバイクももさもさになりますね。はい、まあちょっとね、かっこ悪いですけど、仕方がありません。ザクですね、この、動力パイプ。ザクです。はい、いいです、僕ザク好きなんで、ザク大好きです。はい、はい、では大体できてきましたね。はい、じゃあちょっと、はい、 OK ですね。あ、はいはい、戻りますね。はいはい、うん、いい感じですね。
それでまた今年も雪山に、撮影に行けそうですね。新しい、クランプをつけましたしね。あとちょっと各部ね、線の微調整を、していきたいと思います。はい。まあ大体 OK ですね。大体 OK です。はい。グリップヒーター。おお、あったかいですね。速攻であったかいですね。はい。OK です。ライト、はい、おー、いい感じですね。いい感じです。ここだとね、アクセル離さずに、まあ、ブレーキ、クラッチもおそらく指を外さずに変えられ、点灯、消灯可能だと思いますので、まあちょっと悩みましたけど、はい、まあ一応解決ということで。はい、OK ですね。で、これ、トリカーはね、いつものソニー、のマウントをもう1個余ってるんですけど、まあ、トリカーはおそらくその360動画を今のところ撮るつもりがないので、むしろあのソニーのマウントをこう、ちょっと、ね、なんて言うんでしょう、こう、前後に長い感じのマウントで、やっぱりこう、転倒とかね、そういうのちょっと弱い感じがするんですよね。ですので、この堅牢な、カメラマウントをトリッカーの方には取り付けて、使用したいと思います。このマウントはね、このマウントで非常に優れものですよ。雲台が取れるんですよ。珍しいですよね、このアクションカム用の、マウントで雲台取れるんでね。うん、いい感じですね。ちょっと雲台取ってみましょうか。これを押しながら、どうやったっけ、あ、これですね、はい、これ雲台取れるんでね。セットするときね、下で、ネジで固定しておいてからここにポコンと、カメラを乗せればいいんで、まあ、それ非常にやりやすいと思いますね。はい、バッチリですね。はい、バッチリです。いい感じです。もう一回、チェックします。はい、はい、配線も OK ですね。はい、まあこれで、なんとか、今年もね、ぜひ、雪の沼原、たいと思いますし、まあ、ヌタハラ以外もね、友達、あの、梶坂も行ったみたいですからね、梶坂もすごく綺麗らしいんで、ぜひ、雪山、行きたいなと思ってます。まあ、その際にはですね、またあの動画を、上げていきたいと思っていますので、またぜひ、見ていただけたらなと思います。じゃあ今回はですね、これで、完了ということになります。はい、バッチリですね。なんかかっこいいな、かっこいい気がしてきた